オリンピックミュージアム大倉山ジャンプ場に来ました。お父ちゃん、はい、逆走みたいのしてた。え、逆走みたいのしてた。おー、すごいな。おー、こんな飛ぶんだよ。ありえないんだけど。あ、ここでレストランもあるんだ。展望レストランだ。ヒューヒューだね。ヒューヒューだね、すごいね。あ、リフト乗って行けるよ。行きたい行きたい。札幌オリンピックミュージアム、先行って帰りに寄ろうか。おう、札幌。あれ、レストランとカフェがあるぞ。ロープウェイはどこだ。ここが大倉山ジャンプ場。すごい。じゃあリフト乗って行ってくぞ、上まで。スキーでいつもリフト乗ってんだろ。いや、これはすごいわ。じゃあ隊長おいで。うん、あれないんだ。あ、あったあった。バーライトに進まれる。じゃあ行ってくるぜ。バイバイ。よし。いや、あの場所。いや、すごいジャンプ台。そう、これ。お、踏み切りだ。なんで？あそこから飛ぶんだよ。プシャー。マジか、すごい。はい。はい。うん。スキー場だったんですね。はい。うん。うわ、すごい札幌一望じゃん。板ないからね、スキーの板ないからね。まあ、とりあえず行こう。お、なんか望遠鏡ある。で、望遠鏡ある。おお、誰もいない。これやば。これ100円だと無理系じゃない？100円。うわ、札幌、13番映ってる。はい、大倉山ジャンプ場すごいね。光ってそうな。なんかしっこしたくなった。コータ、写真とか撮ったの？撮った？いいの？うわ、え、怖いんだけど。下りのリフトやばい。怖いんだけど、下りのリフト。うわ、下りのリフトやばい。下り怖い。下り怖い。怖い。こうだし、やりすぎるとあの靴脱げるぞ。やばこれ。はい。お。今、大倉山。ジャンプ競技場、ジャンプ台の上に来ました。はい。で、今から降りてミュージアムの方に行ってオリンピックを体験、はい、体感したいと思います。うまっ。はい。画面からめっちゃ高いよね。うん、すっげーいいよこれ。いや、やっぱちょっとカメラで撮りな。撮れな、カメラ。こんな感じだな。左のリフトは結構怖いです。後ろでビビってます。じゃあ、後でまたミュージアムで。待って、怖いんだけど。怖いね。
これはサインでしょ、選手のサイン。すごいね、知らない人ばっかり。これピョンちゃんで、わ、トーチに飾ってる。札幌オリンピック1972年。お、これが札幌オリンピックのどっちなの。え、あ、めっちゃある、金メダルと金銀で、これが札幌オリンピックの時のニュアー、これ3着。あ、こういう普通のシューズなんだね、飛ぶ時の。当時冬季オリンピックの歴史が、僕もじゃん。あ、真央ちゃんだ。うわ、すげえ。葛西の。あ、沙羅ちゃんだ。じゃあでも、ほら、長野のメダル。ソルトレイクシティ。メダルが飾られてる。バンクーバー、ソチ、何メートル飛んだ？なんか大したことないんじゃない？お、まあまあだね。うわ、すごい。